はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ぜんざいです。セブンデイズトゥーダイの続きをプレイしていきたいと思います。前回は21日目のモードが終わった感じですね。いや、危なかったですね。まず得体の知れない獣が初めて出てきて、誰も強かったんですけども、警官ですね、警官ゾンビ、警官ゾンビの毒がこの格子をすり抜けちゃう。で、次のホードが28日なので、次はちょっと早めに準備しないといけないですね。早めに準備をして、警官ゾンビ対策をしないといけないですね。とりあえずクエストを楽しむ時間が今しかないんで、ボブさんのヘアスリーのクエストを今やっちゃおうかなと思います。これですね。だんだん大変になってきたな。チャレンジ、あ、レベルアップ、うわぁ、どうしよう。素早さ。ラン&ガンも取っておきたいかな、そろそろ。リロードしてるとき足遅くなっちゃうんですよね。それを少しでも軽減して。うん。My favorite customer. Good job. I knew you could do it. チャレンジ、ゾンビスレイヤー。脅威を排除することで、あなたはこの世を少しだけ安全にしてくれました。感謝の印としてこの報酬。どうしよう。9ミリ弾300発かな。Proven remedies only.で、これ打って。うわー、ナイトストーカー6か。夜間のみ敵を倒した時の経験値 5% 増加。これだから、ホードの時とかいいんじゃないですか。ナイトストーカーってあとどれ？読んでないのは？あ、これだけじゃん。あー、待って、じゃあ買っちゃおうかな。Feeling a little rough around the edges? 1500円高いけど買おう。粘着剤ちょっと買ってこうかな。で、ナイトストーカーを読んで、あ、で、これで全部読んだことによって、夜間のみナイフ使用時の奇襲ダメージ量が 200% 上昇。ナイフの奇襲難しいんですよね。薬局かな。で、ちょっとユッカを、よし、じゃあやってみよう。ちょっと難しそうだね。近い。
すぐその辺にいる。おう。物資は大量に取れそうだな。うわー、アイテムいっぱいか。ちょっと待てよ。外に。一旦ここにしまおう。やっとロックピックアンロック。あーで色か、色を持って帰ろうかな。前はね、いらない服みたいのいっぱい取れたから、そこから色だけ取り出すみたいなできたけど、今回服があんまり取れないですもんね。おう！あ、いたいたいた。目光ってるね。よし。これか。アイテム持ってないから。あー、これ報告無理かな。もう21時。この辺にいるはずなんだが、あそこにいっぱいいるね。よし、動くな。よし、テントの中にいる。
クロスを越えた。あと1体。よし。あと30分か。無理だ、明日か。夜もね、空いてほしいですよね。お、またか。で、サラの宝の地図。このメモを見つけたのなら幸運が訪れるかもしれない。あの生き物に噛まれてしまい熱にうなされてしまっている、いるの。もう長くはないけれど、せめて最後に。お、場所は？向こうだ。もっと下だね。いや、ビーカー買えばいっぱい出るし。薬局だからかな。調べるのこれ。でも時間になったから、じゃあ一回帰って、いや、サラのやつやりに行くか。これもありですね。待って、警官じゃない。軍人？ナイトビジョン。足を塗って、ちょっと見えしない。音に敏感だね。でも頭、よし。まだもう一体いるよね。なんでこんなとこに。別にこれ使う必要なかったな。意外に明るかった。お、チャレンジ、ユッカフルーツを収穫する。パイプライフル、普通のライフルでパイプライフルだもんね。これ嬉しいかな。工作バンドル、これはまああと家帰ったら開けるとして、お、鉄製鶴クオリティ6か。あ、鉄鋼製来たよ。ここだ。
あったあった。って頼む。あだったら初めから壊すんだった。あ、でもダイヤモンド900円。アイテム持てない。よし。これで、4時になるから。報告しに戻って。Good day. That job was as hard as putting socks on a rooster. Great work. バンドルかな。Why don't you take a look for yourself?ダイヤモンドも売って。あ、ダクトテープ。あ、これちょっと買おう。40個買っちゃっていいんじゃない?作るの結構めんどくさいんですよね。あ、40円ですけど30。よし。次の仕事、近い場所は、ティアスリー回収。I've got some jobs. Just remember the pigs get... こんな、偏僻なとこに。結構でっかい、なんか別荘かな?いい家だね。ちょっとしたプールもあって。地下もある。死体袋もある。駅さんの気配がないんだよな。このとこ敵が一匹もいない。いる、いるいるいる。危ない。普通の家
別荘っぽいと思ったけど、ちょっと違うね。ここに巨大な研究してた？上は行けない。すごいね、パッと見普通の家なんだけど、こんな地下が。待って、これ、あ、ロープある？信じていい？そのロープ大丈夫？大丈夫か。なんかとんでもない施設がある。なんか軍のトラックっぽいのが、軍用トラック。泥水しか入ってない。ここは開く？開くのか。いや待って、まずマリから。いけるかな、ステルス。ダメでした。いや、バレるんだよな。上に行ける。あ、でも何もない。よし、じゃあ行ってみようか。うわー、スカル。あ、わお。ちゃんと準備してから来るんだったかもしれない。開かない？あ、こっちか。
自販機。いや、特にないな。あ、危ねえ。お、メガクラッシュ。すごいね。睡眠分値60、スタミナ回復 15% で、足も速くなる。6分間いや、これもう読んじゃおう。売りたかったけど。すごいね。危ない。うわ、は、いや、8倍とでかすぎないかな。いらないもの、いらないものがね、端切れとかもいるんだよな。あ、鉄とかすぐ取れるか。6ピークない。あ、バイカーグローブの3だ。なんか、かなり重要な研究をここでやっていた感じだね。あった。もしこれで帰るだけなんだけど。
あ、これ見えてたとこか。あ、貫禄。これ開けるにどれぐらいかかる？あ、意外にいけるか。これだけのことをして。あ、またサラダ。また違う場所？今度ここだ。上から行けばも帰れるけど、こっちは一つのクエストの時間めっちゃ長くなりましたね。え、これ何？痛い。ちょっと、でも、ああ、よかった、持ってて。待って、これ。もう一回やったら俺死ぬな。途中で掴めなかったな、足を。あ。なるほど。くっそ、無駄なダメージを。とりあえず、報告しに。あ、そっか。自転車。Don't mind me. I'm just working on my hubcap collection. It ain't bragging if you done it. Here's your pay. バンドル。I should have some work. You must be double backbone to take this job.場所はここ。でも先にちょっとサラのお宝を。18時か。一回帰ろうかな。